京都府知事選で当選した西脇知事は午後、就任記者会見に臨みました。その場で南丹市の事件について、一日も早い全容解明を願うと話しました。本来であればね、笑顔で新学期を迎えられるはずのお子さんがとうとう命を奪われたということで、大変心を痛めております。その上で児童のケアを進めるよう教育委員会に求めたことを明らかにしました。教育委員会に対しては、今在籍されている児童の皆さんの心のケアとか安全対策を含めて、しっかり対応するようにというのは、すでにもう求めておりまして、スクールカウンセラー、緊急派遣とか、登校時の見守りですかね、応援要員も必要だということなので、そういう対応を府教委としては行っている。